だって卵から食べれる人？嘘でしょ、誰？そんな人いる？はい、皆さんこんにちは。筋肉料理研究家のダンテ正俊です。アシスタントのムーミン山毛です。はい、今日はですね、札幌演劇界の役者や演出が体が細すぎるということで、私のようなむっちりしたマッチョ、略してムッチョになってもらうという企画で今回ご飯を作ります。味も見た目も保証しませんが、高タンパクだけは保証いたします。はい、今日はですね、高タンパク卵白あんかけチャーハンでございます。材料、白米、卵3つ、これが大事です。セブンのおでんのおつゆです。これセブンで言えばもらえます。もらえってか、おでん買ってください。で、おつゆ多めって言ってください。で、あとこれカニカマです。凍結卵白です。これで追いタンパクします。じゃあまず、ご飯を開けます。わ、ムチムチしてんな、この米。やらしいよ。基本的に低脂質でなるべく作りたいと思ってるので、これを量を減らせば原料にも使えます。あ、これはなんか玄米とかに変えればいいよ。あ、そうそう。まあカーボン、いや白米もね、脂質がむしろ玄米やから低いからね。玄米の脂質高いんだ。そう、高い高い。ただその代わり、栄養が他のビタミンとか、普通の卵は炒めてから混ぜるんですけど、僕はこれ昔、岡村隆史がこうやって作ってたの見たので。油と卵は一個一個なんか、そう。なんか、あれなんかご飯熱々すぎてもう、冷ましてって言わなかった、ね、卵焼きになってない。さっき温めてる時言ったっしょ。だってすぐ作ったからさ、あれもうこれで食えるんじゃないか。ダメだよ。油めちゃくちゃ入れないとやっぱりチャーハンはパラパラにならんっていう。あ、パラパラとか目指せない。別に食えりゃいいんだよ、高タンパクをよ。味もな、伸びりゃいいんだよ。もう困ったらな、オクラ食って流せばいいんだよ。やだやだ。そんな言ってっからね、君たちの体細いままなんだ。まず炒める前に、はい、このボウルに卵白、そして水、雑に入れます。すげえ。どれだ。ここですね。こっちか。何火？4です。じゃあ中火です。あ、中火です。で、追いタンパクします。わー、結局 100g いきましょう。はい、120ですけどね。おお、 120g。 あんの好み？そう、てか、いや、欲しいタンパク質の好みです。これね、ほっとくとね、ただのゆで卵になっちゃうんで。あ、もうなってる。中火じゃなくて弱火でいいでしょ。弱火で混ぜます。で、この時に急いで出し置いてくださいね。半分入れます。低脂質目指してますので、まず油をちょっと引いて、オリーブオイル引いて、塗るイメージでフライパンを薄くね、薄く、うん、くっつかだけ、テフロンならしてなくてもいい。和風ってことですか、おでんのつゆ使うって。あー、インドじゃないね。中華か。美味しい、まあ、もうだから全然だし、ウェイパーとかでも全然いいです。ただセブンのだしがうまい、圧倒的に。開かない。開けて。片栗粉は適当グラムです。片栗粉、水溶き片栗粉で、チャーハンに食べます。あ、全然ジュワって言わねえな。強火で、カニカマおもむろに入れます。あ、切らないんだ。あ、切るんだ。これ真っ白になってきたけどいい。あ、やっぱりビニール入ってた、これ。いやもう信じられないんだけど、本当にありえないんだけど、一回下げてよ。焦ったぜ。まだある、まだついてる、これほら、これおでんのつゆだけなんかうまくなるんだ。あ、おでんのつゆであれつけする、うん、これもうジャバじゃない。ジャバジャバになったね。まあいいんだ、あんかけチャーハンでシャバシャバなるから。パラパラにシャバシャバなのがいいんじゃん。結果はそれびちゃびちゃじゃないかよ。熱いな。おしまいと関係あるんですか。おしまいに関係はないけど、宣伝したいとね。ネギと胡椒。ネギ、胡椒いった、うん、塩は入れない。あ、もうつゆでしょっぱかったから。これびちゃびちゃだな、このチャーハン。うん、薄い。ごまかそう。ほぼもつゆだな。盛り付けてごまかそう。テフロンなのに殺してる。テフロン殺し。完全に見た目やばい。食べ物の見た目じゃないの。あんかけちゃう。はい、完成。3人前でタンパク質が 67g、 炭水化物 198g、脂質 28g ですね。カロリーが1314。いただきます。取った感触がほぼ餅だよ。チャーハンとは無理。いただきます。変な味する、やっぱり。なんか卵白が生臭くない？うん、なんだこれ、うん、いいかな。いや、卵白くせえな。おじやだね。うん、米だけ。
あ、使った、うん、団子です、うん、団子だな、高タンパクあんかけ団子です、うん、食事じゃないね、餌でも腹に溜まるからこれちょうどいいや、まあ、めっちゃ、うん、何もいらんの、うん、明日の朝も食べなくていいかもしれない、うん、2人で食べるの、おしまいの話しよう、食べながら食べながら後書き読んだ、あの最新の後書き、うん、新しく書き直してくれてます、で最後の1秒がさ、うん、やれやれさせな書いてあるちょっと違うけど、まあ、うん、攻めろみたいな、ね、あそう攻めろ攻めろさせってその、うん、やれやれさせってやばじゅん、やっぱあいつの中でもやっぱそういうのあるんだなと思って、あイケイケゴーゴーみたいな、やっぱおしまいでは、はいはいはい、うん、それは初演の時からそうだったの、私がはるちゃんじゃない、ああ、俺がお笑い芸人やった時の、うん、その時も攻めろ、いやでも何点もしてたからあの時話が、あ、チカが死ぬ予定だったんでしょ、そうそうそう、あ、死ぬんだと思ったっけ、うん、あれと思って、哲が俺ずっと舞台上にいるって言ってたから、死ぬよりもエグい方法考えたって、これ大変覚えた、なんとなく、変わったとかとりあえず覚えた、あの、うん、一幕だけ、あー一幕変わってた、そんなに、え、覚えましたセリフ結構入ってた、あーでもね、覚えてるよね、 あんだけやったらね、そう前回はお前なんかさ、俺がこう近づいてきてさ、あ、キスされると思ったんだけど、あ、そう、それつぶやこうと思ってたんだ、うん、わけわかんないじゃん、圧がすごいん、多分ね圧が、お前は圧が強かったらキスされると思う、思っちゃう、あ、レイプされるって思っちゃう俺、やばいやつじゃん、いや、そう、やばい、いや、なんかね、え、仲良かった、その時いや、なんかさ、割と最近のような、まあね、そうだよね、うん、だから、なんていうの、まあ、もちろん仲間として一緒に仲間だったけど、うん、よく分かんなかった、まだ、うん、全然しかねないと思ってた、しかねない、 いや、しないって分かってたけど、俺、そうか、そのヤバいやつ見えるんだ、そして、いや、見えるよ、こんな急に出会い頭にキスするやつ見えるのなんか、キスがどうのってよりかは、うん、なんか、突拍子もないことを、あ、それはするけどね、でしょ結構、仲いっぱいになったの、なった、どうでしょう、今回は、推しなんぼ、推しゼロシンプルにまずい、でも食える、やっぱね、こんぐらいね、食えなきゃダメですよ、みんなディレクターになれない、あ、こういうのを我慢して、そうそう、我慢して食ってやっと大きくなれる人は、うん、とりあえず今回も食べやすかったのは流し込めたからです、ドロドロしてれば食える、卵白なら飲める、というわけで皆さんもドロドロしたものを食って大きくなってください強くなりたければ食らえ。